キバナハマヒルガオは、サツマイモ属の多年生種であり、ヨーロッパ大陸を除外して、世界中に生息する。一般的に、ビーチムーンフラワーとか、シームーンフラワーと呼ばれ、夜に開花する。果敢は白である。したがって、イッポモエアバイオレーシャを、青のイッポモエアトリコロールと間違えることはないが、その幸い品種のパーリーゲイツも白である。バイオリアカは紫を意味する。 実際の植物標本は完全な白である。空色はさが音の間違いは、二つの植物の分類学的な比較による。家族は異なっており、イポモエアバイオレーシャには、イポモエアトリコロールの異名は用いられるべきではない。しかし、その異名も用いられてきた。それは、アウクトルムの御用による、リゼルグ酸アミドを抽出する研究において、イポモエアバイオレーシャの品種として、 ヘブンディーブルー、パーリーゲイツなどを紹介している。これが誤りである可能性がある。品種として、ヘブンディーブルー、パーリーゲイツなどを持つ一歩もやトリコロールを参照。ありがとうございます。